予約してないんですけど、今日ってキャンプの宿泊って大丈夫ですかね。ワンちゃんいたりとかは、犬いて、できれば AC 電源付きのドッグランサイトはいはい、が空いてればいいんですけれど。空きはあるんで、はい、まず大丈夫なんですけど、チェックイン完了。スタックして動けなくなったんだけど、どうすんのこれ。マジでそんなことある？動けねえんだけど。一旦管理棟行くしかねえか。あれだね、結構高低差があるんだね。ここ四駆じゃなくてきつくねえか。サイドステップが当たって動けなくなった。今度うわー、想像以上にちょっとここはゴールデンウィーク明けからのスペースって言ってたけど、まだ全然整備がされてない感じかな。車乗り入れようと思うと。まあボコボコに、サイドステップボコボコになるのはこれしゃあねえか。ちょいと当たって浮いてるもんな。砂利があまりにもふかふかすぎる。
結構な段差あるもんな。でこっちもだいぶふかふかだからハンドル切った瞬間終わるぞこれ。奥まで行けば多少だけど相当ふかふかだもんな。砂利が車が埋まる。よいしょ。はい、ケモか。はい、今度こそ到着。
もうか座れ。待て。よし。ぐちゃぐちゃにしたよあんた。チェックアウト何時だっけ。よいしょ。急に尻尾振って。よいしょ。おか。おやすみ。あげる。
座れ。待て。よし。ほら。ほら。うん。うまい。クレート。モカそっちじゃない。モカクレート。うん。
いしょ。はい、座れ。はい、もか座れ。待て。さあグー。いいね。3分受付ってここでいいのか。予約してないんですけれど、デイキャップで可能ですかね。そうですね。もしかしたら今日はコアラ行ってるので、もしかしたらおかけください。はい。